パワハラ上司に精神と胃をやられ転職をした。この新しい上司もまたパワハラ上司だったらどうしようという不安で、転職初日に胃痛が再発した。早く立たないと蹴られるかも。どうしよう、動けない。ああ、また土下座しろとか言われるのか。あ、それ前の上司か。いやでもこの感じだとあの上司も。お前、腹痛いんだろ。薬買ってきた。やばい、泣きそう。腹じゃなくていいだけど、もうどんな薬でも効きそう。ありがとうございます。生理痛。あ、すまん。お前いきなりしゃがみ込むからちょっとパニックっちゃって。元カノが腹痛い時に買いに行ってたそれ買ってきちゃった。笑われた。すみません、違うんです。なんか可愛かったので。きっとあなたも癒される。目薬、目も蓋も開いてない。カバン忘れた。会社にスマホを置いてきた。今僕との会話でご使用中かと。うわ、ド天然上司との楽しくて癒されるお仕事コメディ。猫ちゃん怖くないぞ。なんだお前、おとなしくていい子だな。木だった。新しい上司は、ド天然でした。1話目34万いいね。SNS で話題沸騰。次に来る漫画大賞2019&ウェブ漫画総選挙2019ダブルノミネート。せーの。新しい上司はド天然。漫画クロスにて連載中。コミックス一巻発売中。にゃーん。読んでにゃ。